はいどうも、ふめです。今日も青葉いちこさんの機械仕掛けの宇宙やっていきたいと思います。パート3になりますね。前回が、あれですね、これ。ここまで行ったんで、ここからですね、ちょっとやっていきたいと思います。では一回やってみましょう。むずいぞ。こっからがむずいぞ。という感じですね。いやーむずい弾き出るかどうか、まあちょっと一個ずつ見ていきましょう。この曲はね、この曲っていうかこっからはね、最初に言っとくと、最初はこう3拍子チャランチャンチャチャンチャン、ずっと忘れないの 1,2,3 1,2,3 やってるけど、こっからは4拍子に変わってるわけですね。じゃんじゃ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 ズチャッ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 フードロッとこう、まあとはいえいろんなためがいっぱいあるんで一概にリズムはそうとは言えませんが、まず最初これですね。まあこの三角のキーでいうと E マイナーの音、まあ実際は G マイナーなんですけど、これでこのハイポジションで6弦開放でジャラッと鳴らすわけですけども、まあ押さえ方は357フレット制覇やけど6弦だけ開放で残して、で2弦が8フレット、3、4弦が9フレットで、これ実際は僕は親指でこうフラッて弾いたんですけど、実際は多分薬指、中指、薬指あたりでこうジャーンと鳴らすといいと思いますが、僕はちょっとすごい深爪状態なのであんまりいい音が鳴らないので、まあちょっと親指で鳴らしましたけれども、まあ実際はね、あの青葉さんサムピックをつけてはるんでね、あのこういうピックね、こういう親指につける、これでやるとちょっとまたニュアンスが変わってくるんで、まあ、ここはいきなりね、このからのファンっていう音がするんで、こう勢いよくいきましょう。ですぐ6弦を人差し指伸ばして7フレット押さえて親指でウッと鳴らすと。となりますね。で次は、5フレット制覇で、まあいわゆるこの形で D の音を鳴らすので、また、2,3,4弦が7フレット。ここに関してはね、押さえ方青葉さんもこうやって薬指で制覇でこう弾いてるんで、まあ、こういうね、小指、薬指、中指でこういう制覇もあるんですけれども、今回はもう1弦を鳴らさないし、こっからの動きが速いので、ここはもうバレエでいっとく方がいいと思いますね。となると。こっからはだいたい右手の動きが似た感じになってくるんですけれども、
まず5フレット制覇してで7フレット薬指で2、3、4弦を押さえて1弦は鳴らないようにミュート気味にしておくといいでしょう。で親指じゃないな、待ってたか、親指で5弦を弾いて薬指、中指、人差し指で2、3、4弦を弾く。で6弦を親指で弾く。ここで限りよく最後スッと音を切って、こう左手を力を抜いて音を切るといいでしょう。まあポジション移動が早いんで結果そうなるとは思いますけれども、といった後またこのまま2フレットを上げる感じですね。3フレット制覇で5フレット2、3、4弦を薬指で制覇で、で右でも全く同じ5弦、1、2、4弦、6弦と弾くと、でまたこのまま半1フレット移動して2フレット制覇の2、3、4弦を押さえると。ここでは右手の親指、人差し指、中指、薬指を同時に弾く。連続でやると。これが1回目になります。2回目は若干変わります。っていう感じで、多分1回目は一緒なんですけども、この5フレット制覇の部分から親指、人差し指で親指で6弦弾いた後、もう一回2、3、4弦を弾く。となると、でそのまま3フレットの方に移って、また2フレット制覇のところを来て、2、3、4、5弦を親指、人差し指、中指、薬指同時で全部弾くと。1回目から行くと、なんですけども、このこの最後の音ははっきり言ってどっちかというとリズム的な意味が強くて、音はそんなに出さない方が雰囲気が合うと。でまた移動も早いんで、ちゃんと鳴らすというよりはこう最後なんか、あ、一回音増えてるなという感じの、もういっそこれぐらいになってなくても雰囲気大丈夫です。ゆっくりなってる方がいいというもんでもおそらくないと思いますね。ここはこう急にスピード感が増すという演出になってますので、で風揃いの冷たい潮、歌始まってからもまあ一緒ですね。入ってるところはおそらく右手をずっと同じ感じにするためっていうのがあって、いっちゃん最初のこのコードの時もこうここを鳴らすと思いますね。流れで言うと同じ弦というか同じフレット
5弦と6弦と置き取ったけど、最後のここだけはここが開放になりますね。この5弦は2フレットやけど、6弦は開放で、いっちゃ最後のここがちょっと違うね。ここはこう3フレット制覇の234弦なんですけど、弾くのは普通コード的に考えるとこうやと思うんですけども、聞いた感じベースがそうこっちやったんで6弦を弾いてますね。あの234弦と6弦で、234弦と6弦2フレット制覇と234弦4フレットでとなると、でここから単音のパートに入りますねっていう音が2回と、2回というか、まあ、2回目ちょっと違いますけど、まあ、6弦開放を6弦3フレット、5弦開放を5弦1フレット5弦2フレット、4弦開放を4弦1フレット4弦2フレットと、指はこうですね、薬人差し指中指人差し指中指、右手はずっと親指となると。で、一回こう行って、ここまで行って、次はさっきと同じ感じですね。3フレット制覇の5フレット薬指で2、3、4弦。で、5弦弾いて、薬指中人で2、3、4弦。で、ちょっとスライド気味に移動して、D のポジションですね。5フレット制覇の2、3、4弦を7フレット。これをまあ2回やるということですね。これもですね、青さんはこれサムピックを使ってはるんで、これ親指で弾くんですけど、こう弾くとちょっとこううるさすぎるんですけれども、これをどうしてるかへと、アゴさんはブリッジミュートを使ってますね。この6弦5弦あたりを4弦もかな、この辺でちょっと触る、この触り具合で音の切れ具合が変わりますんでね。こんな感じで、こうやってでいって、こう弾くときを離すとなると、でもう一回、同じかな、でまたこのジャッジャーで、あとがさっきはこうやったのが、次はこれ、となると。押さえ方で言うと、こうですね、2弦5フレット、4弦4フレット、5弦5フレット。で、6弦開放。これをまず一緒に弾きます。2、3、4弦と6弦を弾くと。また薬中弾と6弦と。で、この6弦の音は伸ばしたまま、2、3、4弦だけ変わります。これが次、次こう。これは、2弦が、7フレット、3弦が8フレット、で、4弦が7フレットと。ここは割と切れ気味ですね。で、1回、2回。と行くと。で、次は、2弦4フレット、3弦2フレット、4弦4フレット。これもチャージャッと。で、最初のやつに戻ると。2弦5フレット、4弦4フレット、
ちゃうよ、3弦、2弦5フレット、3弦4フレット、5弦、ちゃう、3、4弦5フレット。で、2回と。2回やる。やると、こっからがちょっと難しい。まず2、3、4弦を鳴らすや否や6弦を2回目、2回目の同時に鳴らしてからこの6弦をひたすら連打になります。ゆっくりやると、これを連打しながらやると、して、で最後、2回目が終わったらここで薬指と中指と支え指と親指を全部同時ですぐ音を切る。でとなると、まあさっきから言ってる押さえ方なんで、まあ2弦5フレット、3弦4フレット、5弦5フレットで6弦解放、違う逆やった、え、こうか、合ってんな、合ってるか合ってないか、2弦5フレット、3弦4フレット、5弦5フレットで6弦解放で、2弦4フレット、3弦2フレット、4弦4フレット、6弦解放。で、まだ寂しいのと同じ。で、さっきのここまでいくと。2弦7フレット、3弦8フレット、4弦7フレット。で、次、まあ、今までなかったやつ。これが、2弦が、3、5、7、8フレット。で、3弦9フレット、4弦9フレットで6弦解放、これを連続で早くやると、でここでこう D の形、7フレット制覇で、まあ、実際弾くのは 1,2,3 弦と6弦だけなんで、まあ、いらんのですけど、まあ、多分ここはやった方がやりやすいと思いますが、7フレット制覇で3弦8フレット、4弦9フレット、5弦9フレット。で、この形でやって、結構力強く1、2、3弦と6弦を同時に弾くと。で、ここから先は次の動画いきましょう。まあちょっとここはね、わりかし難しいところだったんではないかと思いますが、頑張ってください。なんかわからないことあったらまたコメントください。あと、このパート3にして言うのもおかしいけど、なんかリクエストとかあったらよろしくお願いします。では、次の動画と、夢が君を連れて行くよ、ほら来て僕の隣、パフォロバーへと続く。